すごいね。今これ機械がくじ引きしてるってこと？ね。すごいね。船長こういうか、まゆみこいとか。まゆみこい。すげえな。たぶんまゆみさんもう寝てると思うよ。もう寝てると思うな。疲れやすいから、まゆみさん。もう寝てるよね。ねえ。これなかなかつながらない。でも前あれだよな。飲み屋、あの、電話でやったら、電話かけてきてくれて。救急車が来て大変だったんだよ。そう。何それ。ずっとで喋ってるけど、救急車来ても全然聞こえないの。聞こえないな。なんかあの表で電話かけて出てくれたの。そうでそのバッグに救急車。そうなんか地下で電波繋がんないからってちょっと思ってた。迎えに来たんじゃない真由美さんみたいな。そんな奇跡が。失敗だって。うん。繋がんないよ。繋がんない。受付中です。繋がるのは誰だ。お、来た。来た。もしもし。はい、もしもし。あやさん。こんばんは。はい。あやさん。こんばんは。こんばんはです。こんばんは。本当ですかこれ。本当ですよ。嘘だよ、嘘。あ、嘘。嘘って。なんね。いたずら電話だよ。ねえ、あやちゃん何色の下着履いてるの？こら。ねえ、教えてよ。こら。はぁはぁしちゃうでしょ。はぁ。こら。あやちゃん、おいくつですか？28歳です。ああ、よかった。いい青年だったらどうしようかな。中井君が心配して。顔が緩んだぜ、一緒にして。何やってる人ですか？OL です。OL。28歳 OL ですよ。素晴らしいですね。カペちゃん、なんか鼻毛荒くなってきてる。で、下着の色は。ほら。若い！あ、やめますね。ね、ちなみに好きな男性のタイプは？好きな男性のタイプ、面白い人ですね。ああ、面白い人。布団が布団だとか言う人？そんな言わない。シーンって。ね、下着の色聞いても中井くん可愛いって来てるね。可愛くもう一回聞いて。中井くんの下着の色は？俺の下着の色聞くんですか？今日何？じゃあ俺が言ったらあやさんも言ってくれるわけですね。オッケー。ダメだこれ。もう手口が親父すぎる。ダメです、やめます。ちなみにさ、トランクスは？僕ですか？僕はトランクスじゃないです。あ、でもあれ、ボクサーパンツ。ボクサーパンツか。そうです。あやちゃんどっちが好き？トランクス。トランクスとビキニと、あとふんどしと。ふんどしも入れなきゃいけないんだ。ボクサーパンツが好き。ボクサーパンツ最近多いよね。ボクサーパンツが。中井君よっしゃ。ボクサーパンツ多い。多い。ちなみにさ、あやさん彼氏はいんの？あ、はい、います。お、彼氏は何履いてる？男の下着まで聞くのかよ。なんでそこまで聞くの？何もいいの？男の下着どうすんだよ。とにかく下着は聞きたいんで。彼氏何も履いてませんっすから、どうすんの？じゃあ聞く。すごいね。何も履いてませんもおかしいけどね。ちなみにじゃあその彼氏とは何年ぐらい付き合ってんの？もう6年ぐらい。あれ、じゃあそろそろって感じ？そうですね、はい。いいね。じゃあ結婚お祝いにね、我々で下着送ってあげましょう。はい。ペアの下着をね。二丁目ショップ行けばあるから。いますね。二丁目ショップで買ってんだ。そう。ヨウさん、あの誕生日にくれたパンツも二丁目ショップで買った。いや、あれはどこで買ったんだけど、似たようなもん。似たようなもん。さて、あやさん。まあ最終回なんですけども。はい。我々になんか元気づける一言ください。またか。やっぱ元気ないんだ、俺が買ったの。はい。なんかください。なんかください。毎月すごい楽しみにしてたので、すごい終わってしまうの寂しいんですけれども、はい、はい、あの台湾にも好きで映画も何回も見に行ったので、ありがとうございます。はい、これからも応援してます。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。それじゃあこの後も、はい、一緒に盛り上がってくださいね。はい。はい、ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい。